夏場に痴漢の被害が増えることから、警視庁などが若い女性の利用客が多い渋谷駅で痴漢被害を防ぐ方法などを呼びかけました。警視庁によりますと、例年夏場は肌を露出した服を着ることが多くなることなどから痴漢の被害が増えるということです。5日渋谷駅では警視庁渋谷警察署と鉄道会社が協力して痴漢被害の防止を訴えるイベントが開かれました。イベントでは警察官が痴漢から身を守るために女性でも簡単にできる護身術を紹介したほか、痴漢被害に遭った場合、周りの人や駅員などに勇気を持って助けを求めてほしいと訴えました。警視庁などは満員電車では肌の露出を抑えた服装にすることや、カバンに防犯ブザーをつけることで被害に遭いにくくなるので実践してほしいとしています。